それからこのまた種類がありまして、こうしてみると STI20 か。これは本来だったらP の10、P の20とかいう風に表示されるんですけども、会社によって違います。STI の20っていうことだから P 種の20っていう意味ですね。で、こっちの43っていうのはこっちが43型っていうこのね、この形状。これはもともとツッキーやったんですけども、ステッキーバイトっていうが、43番型で、ここの3っていうのがここのねシャンクのサイズになります。